僕の部屋にお帰り。 NCT127 ユータのユータトーン。この番組は NCT127 のユータが僕の部屋に皆さんをお招きしたようなアットホームな雰囲気でお届けしています。春が来て新しい出会いの始まりだと思いますけど、僕もね3月いろいろあってこう新たな出会いっていうのを恐れずに俺頑張っていこうかなってこれから思ったんですよね。うん、まあ、先週のね彩菜さんのチョコじゃないけど何かのチャンスがあった時に俺も怖がらずに声かけて、やっぱね春だしね新たな出会いの門出だからさ、みんなもそうだと思うけど、いろいろ今年はなんかそういうチャンスがあれば声かけていろいろ広げていきたいななんて思っている、そんなユータですけど、それでは今週の1曲目をお届けしたいと思います。 NCT127 で Not Alone。 매일 같은 꿈을 꿔 정답을 모른 채 나를 막아선 많은 것들에 묻어져야 해 Yeah 누군가를 만나고 때론 멀어지고 내 때로는 버겁고 또 막연한 듯해 불안해질 때 써내려가던 담이 하루하루하루 지나는 사이 견뎌야 하는 많은 것들 지친 발걸음을 적신 외로움은 말이 없네 그저 조용히 한 걸음씩 한 걸음씩 한 걸음씩 가까워진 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 나를 닮은 꿈의 빛이 그곳으로 Can you feel that alone baby 변함없이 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 이어지길 이어지길 함께 걷는 함께 걷는 이 길에서 We're never alone 매일 같은 꿈을 꿔 이유도 모른 채 눈이 부신 걸 난 따라가야 해 걸어가야 해 순간마다도 언젠간 기나긴 이 길을 지나 온갖 숨이 떠오르게 rainbow 눈앞에 두렵지 않아 내 꿈을 또 끌어안아 다 간절한 모든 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 꿈들이 다 이루어진 시간 속에 문득 마주친 너의 그 눈빛이 날 담아 떠오르던 지난 시간이 한 걸음씩 한 걸음씩 한 걸음씩 가까워진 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 나를 닮은 꿈의 빛이 그곳으로 Can you feel that alone, baby 변함없이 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 이어지길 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 함께 걷는 함께 걷는 이 길에서 We're never alone 눈을 감아 마음을 담아 NCT127 ユータのユータトーンをお聞きの皆さん、たまたまラジオでこの番組を聞いてくれている皆さん、この時間は僕 NCT127 ユータのワンポイントお知らせコーナーです。3月のテーマは NCT の春におすすめのナンバーです。まずは NCT127 で Welcome to my playground。 春の陽気に誘われてどこかへ遊びに行きたくなるナンバーです。
ポカポカ陽気の公演で聴いてもぴったりな曲だと思います。続いて NCT ドリームで Irreplaceable。 躍動感のあるリズムと楽器の音色が春のワクワク感とぴったり合うのではないでしょうか。そして最後は NCTU で From Home。 見つけたよ心が Yes like my home my love。出会いと別れの春、懐かしい思い出も蘇ります。心が安らぐマイホームを思い浮かべながら聴いてみてはいかがでしょうか。以上 NCT の春におすすめのナンバーでした。ぜひ番組が終わったらチェックしてみてください。それでは引き続き NCT127 ユータのユータトーンをお楽しみください。NCT127 ユータのユータアットホーム。 NCT127 ユータのユータアットホーム、まずは今日が最終回です。前回出題したユータクイズの正解から発表していこうと思います。僕ユータを知ってもらいつつマニアックなユータ知識を身につけてユータ博士になってもらおうという企画です。前回の問題はですね、ラジオネームゆずみそさんからいただいた少年時代のユータが一番楽しみにしていた給食のメニューはでしたね。で、2問目が僕ユータが東京にいた時に最近ハマり出したカフェショップはどこでしょうかという問題でしたね。ちなみに1、コメダコーヒー、2、スタバ、3、ドトールでしたね。で、まあ、給食のメニューの正解から言うとですね、コッペパンです、コッペパン。コッペパンめちゃくちゃ美味しくなかった。うん。まあ、つまみ牛のユータだからさ、懐かしい、この話し出すとまた長くなるんだけど、懐かしいよね、なんかさ、俺、今もそうなのかわかんないけど、俺がさ、学生の頃ってさ、机をこう、6個並べてみんなで食べるみたいな、だったんだよね。だからそこでコッペパン食べないやつ絶対いたから、コッペパンをね、もらったりして、たくさんコッペパン食べてた記憶はあるんですけど、それぐらい好きでしたね。うん。まあ、ヒントがさ、こう、長くて黒いものだったんだけど、どうですかね、皆さん正解された方どのくらいいるのでしょうか。あとですね、2問目の僕が考えた最近ユータがハマっているカフェショップでしたけど、正解はですね、コメダコーヒーでした。うん、コメダコーヒー実は大阪にもあるんですけど、大阪にいた時はあんまり行く機会がなくて、なんでだろうね、なんか行く機会があって、コメダコーヒーのコーヒーとサンドイッチとあと小倉トーストを頼んで食べたんですけど、そっからハマり出してですね、東京にいた頃は結構な頻度でコメダコーヒーに行っていました。クイズに正解された方には抽選でステッカーをプレゼントします。当選の発表は発送をもって返させていただきます。正解したという方は届くのを楽しみにしておいてください。さて、今日は先月もやりましたこの企画、音で遊ぼうということで、いろいろな音クイズに僕ユータが挑戦しています。皆さんも一緒に考えてみてください。まずはウォーミングアップということで、逆回転クイズですね。今から逆回転で流れる NCT127 の曲は何でしょうということですが、早速いきたいと思います。 Let's go。 はい、わかった、ナメプだわ、これはナメプ問題。まあウォーミングアップだからね、ギンミギンミ。はい、正解。これは簡単すぎましたね。これは多分ね、リスナーのみんなもすぐ分かったと思うんだけど、そうですね、 NCT127 のギンミギンミでしたね。では続いて逆回転クイズ、ヒントはですね、桜ソングだそうです。皆さんも一緒に考えてみてください。どうぞ。めっちゃいい曲に聞こえてきた、逆再生が。むしろこっちがいいとかない？え？聞き入っちゃったよ。え？あれじゃないですか、桜舞い散る頃に夏れたでろっと。よっしょ、月面師の桜でしたっけ。普通に逆再生もいい曲なんだよな。それではじゃあ続いていきましょうか。じゃあ応用編かな。次は曲が3曲同時に流れてきます。そのアーティスト名についている数字を足した合計の数字を答えてくださいという問題ですね。じゃあ行きましょう。
った。ああ、分かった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 。モンゴル800とモンパチと NCT127 とマドン5でしょ。簡単だよね。まあモンパチ800たす127で927でしょ。で5が入ってるから931だ。間違ってる？恥ずかしい。 932？ ちょっとニアミスだったな。まああの計算ミスしちゃって932のとこ931って言っちゃってたんですけど、今日ねスケジュールすごかったんですよ。で結構頭回ってなくて、いつもならしないミスをしちゃったんですけど、まあそういうところも可愛いよね俺って。ということで、正解は932でした。はい、皆さんどうでしたでしょうか。え、まだあるわ、まだあるわ。うん、ちょっと動揺してる今。931って言っちゃってるから心臓バクバクしても。うん、じゃあさて、つながりクイズ、ラストかなこれが。今から流れる3曲の共通点、つながりが何なのかを答えてください。ではどうぞ。分かった。ラムネ。さくらんぼとレモネードが来てるから、俺もう一個はね、聞こえなかった、本当はね。でも、共通点とかって言うと、やっぱり果物なのかなって、僕言うと思いますね。来ました。汚名返上です。さっきの931から。やっぱね、うん、つながりを意識すれば簡単ですよね、これ。一個さ、聞こえなくても、やっぱつながりっていうのを意識していくと、自然とこう、見えてくるというか、うん、そこを突き詰めていくと、やっぱ果物になるのかなって思いましたね。はい。どうでしたか、皆さん。正解は、果物でした。あ、ちなみに僕、ゆずさんのイチゴが聞こえなかったんですけど、やっぱ果物でしたね。うん。ということで、やっぱこれ面白いな。うん。これ面白いわ。突き詰めていこう、みんなここ。うん。ということで、また、音で遊ぼうコーナーがいつ来るか分かんないですけど、僕言うても楽しみにしています。それでは、ここで一曲をお送りしましょう。マカロニ鉛筆で、なんでもないよ。僕には何もないな。まいっちまうよもう。でお気のセリフも特別な用紙も君がくれたのは愛や幸せじゃない、とびきりの普通とそこに似合う笑顔だ。僕でよかったかい、こんな僕でよかったのかい、なんて聞いたりしないよ、だって君がよかったんだ、そんな僕の予感なんだ。体は関係ないほどの心の関係、言葉が邪魔になるほどの心の関係、会いたいとかね、そばにいたいとかね、守りたいとかそんなんじゃなくて、ただ僕より先に死なないでほしい、そんなんでもなくて、ああやめときゃよかったな、なんでNCT127 ユータのユータアットホーム、お送りしたのはマカロニ鉛筆でなんでもないよでした。続いてはリスナーの皆さんからのメッセージを紹介しましょう。ラジオネームマオさん、ユータくんただいま、毎日ダイエット報告20日目です。今日も筋トレと食事管理できました。勝手ながら毎日ここに報告していますが、もう20日も続いているんだなと思います。正直まだ自分で変わったという実感はありません。でもドームの日に軽やかな気持ちで会えるよう、そして長い目で見てずっと続けられるような健康習慣ができるといいなと思います。いつも私の活力になってくれて本当にありがとうございます。ちなみに真央さん、毎日ダイエット報告を送ってくれたそうです。ありがとうございます。すごいですね、20日間。やっぱね、俺もすごい大変なの。俺はもう決めてるんだけど、目標を設定するっていうのはもちろんそうなんだけど、やっぱね、俺の場合はこう
スケジュールが入ってくるとやっぱね、ご飯食べちゃうのよ。なんでかわかんないけど、胃袋暴走しちゃうんだよね、俺。だから、スケジュール入る前に、なんていうの、食事管理をしっかりして、結構万全な状態で行くと、スケジュールあった時とかも食べ過ぎてもね、あんまりこう、プラスにならないとか、まあそういうノウハウがあるんですけど、まあ、マオさんもすごいですね。まあ、毎日こう、ダイエット報告を送ってくれるぐらいですから、まあ、すごいモチベーションの高い人なんだなと思います。まあね、ドームツアーが始まる前までに、マオさんのね、目標体重に達成することを僕ゆうたも願っています。ダイエット頑張ってください。では、次行きたいと思います。ラジオネーム、おさゆくちゃんさん。ゆうたくんに枕について聞きたいです。良質な睡眠のためにいい枕を買ってみたのですが、枕が体に合ってないみたいなので、毎日首や肩の痛みに苦しみながらも、なかなか買い替えらずにいます。ゆうたくん、固め、柔らかめ、低め、高めなど、枕へのこだわりはありますか？また寝起きがいいメンバーや反対に寝起きが悪いメンバーなどのエピソードがあったら教えてほしいですというメッセージをいただきました。そうですね、だから俺これ一つ言いたいのが、枕とかさ、ベッドとかもそうなんだけど、言ったらさ、人生の半分を過ごす場所だから、僕、俺はね、そこにお金を投資するっていうことはすごくいい考えだと思うんだけど、今ってさ、こういうことが起こるじゃん。体に合わないとかさ。まあ、枕なんかさ、一回使ってさ、合うなと思っても、三日四日使っていくと、あれなんか違うなと思ってくることもあると思うから、まあ、おさゆくちゃんさんはもう買っちゃったからしょうがないけど、これからね、枕とかベッド買う人におすすめは、レンタルが一番いいです。うん。レンタルに変えてみてください。レンタルにすると、月額で払って負担も減るし、あとね、変えたい時に変えれるんよね。あと韓国ではベッドをきれいにしてくれるサービスとかも一緒についてくるから、まあ日本はどうかわかんないけど、だからね、枕とかベッドは一旦ちょっと考えてレンタルしてから買ってほしいなと思いますね。また寝起きがいいメンバーや反対に寝起きが悪いメンバーはですね、俺以外多分全員寝起き悪いよ。うん、俺本当に寝起き良くて、寝起きがいいというかパッと起きれるんだよね。俺だってアラームいらないもん。俺がアラームみたいなもんだから、名言。そう、そのぐらい俺すごくこう朝に強くてですね、だから俺以外全員悪いんじゃないかな。ああ、とドヨンとかもいいのかな、わかんないけど、うん、ドヨンとかもいいようなイメージがある。あと全員ね、以下同文です。はい、お疲れ様でした。ということで、続いていきたいと思います。ラジオネーム、おにぎりせんべいさん。ゆうたくん、ただいま。おかえり。私は先日東京都現代美術館に行ってアートに触れてきたのですが、帰ってから展覧会の冊子を読んでいたら、なんと NCT の文字が。個展をしていた友人スタジオの神川さんというアーティストさんがシズニーでした。私も大好きな NCT の曲を聴きながら制作されたんだなと思うと、すごくない？だなと思うと嬉しくなりました。エイタさんは休日に美術館に行ったりしますか？おにぎりせんべいさん。僕、休日に美術館とかはね、どうだ、あんまり行かないんだけど、それこそすごく行きたいんだよね、本当は。韓国ではこの前、去年かな、ケンタが展示会、自分で描いた絵を展示会で出してたので、それ見に行ったんだけど、やっぱすごい癒されるし、まあ俺とケンタは仲いいから、これどういった思いで描いたのとかね、直接こう思いを聞けたから、すごく良かったし、なんか美術館とかもそうだけど、俺なんかそういうアート的なこともすごいこう興味あるから、行ってみたいんだよね、本当はね、時間があればね。うん、それでは続いてのメッセージいきたいと思います。ラジオネーム、ムジュさん。ゆうたくん、こんばんは。私は今年の3月に8年間の日本の留学を終えて、韓国、すごいですね、韓国に戻ることになったのですが、8年間留学お疲れ様と偉いと褒めてほしいです。日本語学校から大学院まで8年間ずっと日本語の勉強や専攻の勉強を続けたのですが、途中でやはり勉強をやめて韓国に帰りたかった時期もありました。しかし韓国で頑張っているゆうたくんを見て、ゆうたくんも他国で頑張っているのに、うちも頑張らなきゃと思ってずっと勉強を続けていた結果、無事に1月に論文を出し、大学院の修了発表を待っています。すごいですね。韓国に戻っても私はずっとゆうたくんを応援して、コロナが落ち着いて日本にも自由に行ける日が来たら、日本まで行ってゆうたくんを応援します。ゆうたくん、私に留学頑張れる力をくれて本当にありがとうございます。これからも健康に気をつけて頑張ってくださいというメッセージをね、ムジュさんからいただきました。ありがとうございます。すごいですね、8年間って言えば、まあ俺ももう韓国行って10年ぐらいだから、すごくたくさんいろいろなことがあったと思いますよ。まあね、段階があるんだよね、これまたね。俺、
翔太郎とかでもよく言うんだけど、翔太郎が最近さ、日本語出てこないんですよって言ったら、まだ初期の方だねとか言ってちょっとからかったりするんですけど、本当にね、すごい言葉って使わないとすぐ落ちていくから、なんかさ、そこに対してのさ、俺は葛藤とかもあったし、なんで母国語なのにこんなになんか出てこないんだろうとかさ、いろいろさ、大変なこともあっただろうし、まあ文化の違いとかもねあって、いろいろ大変だと思うんですけど、何よりね、こう自分が決めたことを最後までやり遂げてね、論文もしっかりやって、やっぱやり遂げたってことはすごく素敵なことだと思うし、何よりね、こうやってなんか、まあ自分がさ、無重さんが頑張った結果なのにさ、こうやってゆうたくんは私に留学頑張れる力をくれて本当にありがとうございますっていうね、言葉をこうメッセージとともに添えてくれるっていうのはすごく僕ゆうたも嬉しいです。うん、ありがとうございます。無重さん、これからもね、韓国に帰られると思いますが、頑張ってください。ということで、今回も、たくさんのメッセージ本当にありがとうございました。続いての曲は NCT127 でマイパン。아직도 차근 멀었어 제대로 광막힌대로 마침 걸려든 전화의 지루함을 덜어줄 친구 너 미기라 몇백 번을 왔다 갔다를 해도 위기는 적응할 수가 없지 아주 운이 좋으면 몇 시간 정도 눈을 붙이다 보니 피곤해 지쳐버린 얼굴과 나를 더 피곤하게 하는 친구의 친구들과 선긋기 내겐 진짜 친구들과 회사 가족 팬이 전부지 Long riding 뭐 반쯤 온 것 같기도 불편해 차내서 답없어 피서 rockin' on 머리 아파 띵할 때 한 번씩 약을 찾기도 답답할 때 창문을 조금 열어 바람 맞기도 하고 때로 매니저 형과 다음 스케줄 및 주요 포인트 도시락을 까먹을 때 꼭 챙기는 게 내 주요 서술 잠을 좋게 해준다는 민간요법들은 의미 없어 울잠이 지동하는 동안 자동 차바퀴 굴러가는 소리 Riding on nothing, on nothing Riding on that thing, on that thing. Keep driving, keep driving, keep driving. 숙소에서 사무실로 사무실에서 스튜디오 찍고 공연 갔다 인천으로 이동하는 내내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  And I don't even care Food all around, chips all around We need for spare 배라도 채워야 힘이 나지 We start from there 창문을 통해서 본 사람들의 특이한 시선 커팅을 꿰뚫는 듯한 눈빛들이 가끔씩 무서 Who is it? Who is it? 궁금해하지 Who is it? Who is it? 궁금해할 필요가 없이 못해서 맘난 게 되리라 믿고 있어 몇몇은 조금 부정적 굳이 색안경을 끼고 있어 But still driving, still on 포기 같은 건 모르지 힘든 여적이란 것은 알지만 눈 딱 감고 다시 걸어지 On the beyond, let's go go. Keep driving, let's go go. We talking yellow about the white classic Van homie, let's go go. SMI로 너흰 틀렸어 생각보다 안 타요 pill You might wanna be me, dog 생각보다 너희 나약해 Riding on a van Riding on that van Keep driving Keep driving Sure riding 숙소에서 사무실로 사무실에서 스튜디오 찍고 공연 갔다 인천으로 이동하는 내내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  NCT127 ユータのユータトームをお聞きの皆さん、たまたまラジオでこの番組を聞いてくれている皆さん、この時間はインター FM だけのスペシャルコンテンツ。今月は僕のマストアイテムです。今日はお風呂タイムのマストアイテムです。その1、ボディタオル。まあ僕はタオルのものを使ってますね。刺激がある方が割と好きなので、固めのタオルでゴシゴシ洗ってますね。
その2、入浴剤。いろんなタイプのものを試すのが好きですが、今一番多いのは、そうだな、全部好きなんですけど、まあ汗がめちゃくちゃ出るやつの入浴剤ですね。その3、鼻歌。マストアイテムというか、もうお風呂では歌っちゃいますよね、やっぱり。まあみんなも歌うと思うんですけど、今日も歌おうかな。以上、僕のお風呂タイムのマストアイテムでした。それでは引き続き NCT127 ゆーたのゆーたドームをお楽しみください。 NCT127 ゆーたのゆーたアットホーム、ゆーたアットホーム。今週の NCT127 ゆーたのゆーたドームいかがだったでしょうか。今週も盛りだくさんでしたね。最後にこの方のメッセージを紹介しようと思います。ラジオネームみーちゃんさん。2月に70歳になったゆうたくん大好きファンです。誰の影響でもなく突然ゆうたくんのファンになっちゃった、毎日が楽しくてこんなときめきはビートルズ以来です、これからもずっと応援していきます。ドームツアー楽しみにしています。絶対来てくださいね、というメッセージをいただきました。ありがとうございます。すごいっすね、本当にありがたい。もう俺はね、もう俺を好きでいてくれる人は俺全員好きだから、年とか関係なくね。うん、ビートルズ以来ってすごくない？世界のビートルズと並んじゃったっていうね。まあドームツアーね、5月6月待ってますから、みーちゃんさんにもぜひ来てほしいと思いますし、本当にね、俺なんて言うんだろう、自分を好きでいてくれる人にはね、俺もすごいこう真剣にこうなんて言うんだろうね、思いを伝えたいから、みーちゃんさんもぜひ来てほしいなと思うし、見つけたいな、ぜひぜひ見つけたい。みーちゃんってこううちわに書いてくれたら俺本当に見つけたい。うん、それぐらいみーちゃんさんのこのメッセージにちょっと感動しちゃった、メッセージありがとうございました。ということで、皆さんの声をこれからも僕にどんどん届けてください。メッセージは OD 内にある番組ホームページのメッセージホームで受け付けています。ツイッターのハッシュタグは英語でユータットホームです。それではお別れの時間となりました。 NCT127 ユータのユータットホーム、DJ は NCT127 のゆうたでした。次回も僕の部屋に遊びに来てください。バイバイ。Lemonade. Tastes like lemonade. Reach out on an hurricane. Underlearning, walks out in the night. Tastes like lemonade. Jot it down, check every day. Sunk your body, got me feeling good. Tastes like lemonade. Reach out on a hurricane. Underlearning, walks out in the night. Tastes like lemonade. Jot it down, check every day. Sunk your body, got me feeling good. 달려갈래 소금차. 무대를 터뜨릴래 cherry bomb. Cherry bomb. 퇴근하잖아 in regular. You can catch me cause I don't wait. Hold up, hold up. 듣고 싶겠지? Like me, 절로 듣겠지? Bye, man. 네게 아무리 copy, 해도 영원히 bye.